動画です。はいはい、珍しく撮ってるよ、珍しく撮ってるよ。あ、そうですか。よろしくお願いします。動画です。はい、この前最終ラップ話を面白くしてくれてありがとう。いえいえ、ありがとう。ありがとうございます。ちょっと雨降ってきたよ。嬉しい、雨乞いのダンスです。雨降らなかったら終わりです。甘いですわ。さあ、もうすぐ予選が始まります。予選のテーマは？テーマは雨を降らすこと。目標は半分ぐらいまでに入りたいなと思っています。なんですぐ出ないの？これは平和にアタックするために最後に出たの。抜かされないようにです。3周ぐらいクリアで走るはずなんですよ。あー、なるほど。9秒3。ポジションは上がってないけどハードルは上がったよ。9秒でしょ、うん、やばいね。ブービーになりました。ブービー、はい、これはね、気が楽になりました。もうね、何安心してるの。お伝わない。330出したね、金井選手。え、72号車引っかかった？72号車のゴムに引っかかりました。偉そうですいません。72号車がその次の週キャーッと行かれました。72号車が邪魔だって。私のアタックが向こうのゴムだったんです。で、どうだったの？前アタックは、前アタックは結局クリア取れずで、いや、タイムは大丈夫だ、みんな知ってるから。あ、知ってる。順位も知ってるよ。あ、知ってますよ。マイアタックはあの内容的なもの、はい、うん、マイアタックは、最後いいところで、3クラスか4クラスかにインに入られたので、うん、クリアを取れずでした、うん。それで3秒ぐらいロスした。ええ、もちろん、もちろん軽く3秒。雨になってきたよ。雨に、雨だといいね。雨だと真ん中ぐらいまで行くよ、きっと。言ったね。言ったね。雨量が多ければね、もう昨日ぐらい、もう多いわけしてんの。0対100ぐらいだったらもう行けるね。ウォームアップの時、ダンプのスリックよりレインの方が早かったですよ。じゃあ今朝よりも昨日の雨のタイムがいいぐらい。変なこのラップタイム。じゃあレインボアラップ感、レインに行きますか。ね、だからそうですね、もうちょっと降ったらレインの、はい、レインで、まあ、レイン行きましょう。まだ15分ぐらい降りますね。はい、レインで。レインタイヤだね。で、まあ結局さ、藤井さんよりも一つだけ上でいいよね。順位が。それで少しは気が済むからいい。いいな、恵みの雨じゃん。いいな。何種も持たないですか。はい、一発じゃあそれいきます。このローなら絶対ウェット
ホップアウトの方がわかりました。グリップします。わかりました。これだとレインだと本当に一周持つのって感じだね。アウトラップ気をつけなきゃダメだね。ただあのタイム詰めようと思ったら今3が雨だから。ああ、なるほど。3はウェットが早いでしょ。なるほどなるほど。まっすぐはどっちでもいいから。さあ B ドライバー予選です。 A ドライバー予選12番手で、雨が来ました。雨が来たって言っても大したものではないんですが、今ねこのご覧の通りなんだけども、セクター3が結構濡れてるっぽいんですね。だから GT3 勢とかはあのさっきの予選でみんなレインに履き替えてました。ロードスターにとってはどうなのかな。まああのレインを履いていくんですけど、あんまりぐるぐる回ってタイヤ壊しちゃうぞっていう、ぐるぐる回るとタイヤ壊れるから気をつけろよという話をしてます。2ラップもアタックしたらあの終わるかな。でもまださらに降ってきてる可能性もあるんで、どうなんでしょう。これじゃ7位チャーレースだな。降ってきたら結構降ってきたよね今。まあまあすぐに見てないと思うよこの温まんないよねこれだとね。7位チャーレースね。さあ国沢選手のアタックが始まりました。とにかく初っ端決めないとうちは辛いよと。さあ国沢選手セクター1めっちゃ普通のタイムで走ってきました。この初っ端ぐらいをズドンってこないとほぼ何の希望もなくなります。大谷選手これノプロデミオはもしかしたらウェット入ってるのかもしれないですね。 A コーナーでスピンした。 A コーナーでスピンしたそうです。なかなかいい味出してくれてます国沢選手。車載動画が楽しみです。セクター2ズバ抜けた遅いタイムで通過。もうゼッケン120番もいいタイムで合ってますね。でも17秒4466です。お、13秒きた。デミオこれ多分タイヤウェットでね、あの頭の飛び抜けてる2台はね、飛び抜けた2台と飛び出した1台がウェットタイヤを履いてるような気がします。タイヤ、タイヤ何タイヤ。あ、7位チャーレースなんだ。レインはディーゼル重くてヘビーウェットじゃないと使えないです。あ、ダメなんだ。もうすぐダメだ。でも多分みんな7位チャーレースだね。そうですよね、流れ的にはまだもっと降ってないんだからみんな使えないんだから。出なかったらじりじりタイム上がってこないもんな。うちはレインでした。アンファイおぉお友達だす。固い絆が生まれました。固い絆。ちなみにみんな7位チャーです。あ、そうなんだ。あ、そうなのね。赤。ああ。フラットスポットいる。いや、フラットスポットはないでしょ。うわ
ありますね。まあ車載散々見て、アクセルワークが、オンオフが激しいんで、それでこう車体が振られてるのを修正体、修正してるっていうのが分かったんで、オンオフに気にしながらデリケートに行こうと思います。でオンオフを、はい、ソフトにするために一番重要なのは突っ込みすぎない、そういうことです、はい、温度低いから、はい、出てって半周どころじゃないかもしれない。1周半とか2周とかかかるかもしれない、はい、お見事な予選でございました。ありがとうございます。ありがとうございます。それを何言われに来たの？はい、ちゃんと映してもらおうかなと思ってありがとうございます。そこがエースのワンペアで、うん、2人とも1位だったでしょ、うんうん、で、ここクイーンのワンペアだから、クイーンだから12位、2人とも12位明日も頑張ります。7位、友達じゃない どうすか。いや、思ったより滑りました。やっぱり言った通り、もう3周ぐらいまでやってね、最初1コーナーでそのまま出ていっちゃいそう、だから路面温度低いから特にさ、はい、4周目くらいやっと入ったぐらいです、はいはい、ちょっと行きたい。まあでも7番って、はい、さあいよいよデイドライバーの出番です。もう夕方です、日が暮れそうです。しかも、冷たい雨が降っているので、明日のスタートと、コンディション一緒でやってくれたらよかったんですけども、まあとりあえずそんなこと言ってらんないので、ゴールを目指してではなく、明日の満タンスタートの状態バランスを構成するんだけど、まあもしかしたら明日の朝もっていうかスタートもこんな状況かもしれないので、とりあえずチェック。